あら、こんな可愛い坊やなんか見たことあるな。この坊やまだおしゃべりする赤ちゃんの時にうちのチャンネルのショートに出てた気がするな。あれあれあれ、なんか見覚えある顔するな。あれ、こんな大きくなりました。うわは近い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 よ。見えない。見えない。見えない見えない。見えるよ、ここから。見える。私